クイーンのリードシンガーフレディ・マーキュリーリスペクト芸人スベリー・マーキュリー。2016年に大井町笑顔特派員に就任。笑いを通じて地域活性化や健康増進を図るため、大井町と吉本が協定を結び、その特派員として任命された。今までですね、みんなで作るスベリーフェスティバル、そして大井町ふるさと劇団やってきたんですけど、次にやりたいこと決まってきました。自然を生かしたエンターテインメント、実は資格も取っております。ニールリーダーっていう資格なんですけども、分かりやすく言うと自然体験活動指導者っていうものなんですけども、何をきっかけに作ったらいいんだろうっていうのが、地域の課題、困りごととか、まあ、そういったのを元にして体験プログラムを作るみたいなのが、実はもう一つ肩書きがありまして、ノーアル暮らしコンシェルジュっていう、農家の方々の困りごとというか、こういうところがちょっとなかなか大変ですっていうのをちょっと一回聞いてみて、でそれをなんかこう解決できるような体験プログラム、体験できるようなこうなんかエンターテインメントにこうなんか昇華させたものをちょっと作っていきたいなと。農業ってこんな大変なんだなっていうのは、困りごとだとかをこううまくこうね、スベリーならではのこうなんかエンターテインメント的なものにね、ちょっとこう変えつつお手伝いできたらなと。若手農業者の集いで知り合った岡さんに、改めて大井町で農業をする上での困りごとを聞いてみた。僕は新規参入という形で大井町に農業を始めたんですけど、はい、一番は売り先ですね。ほう、売り先、はいはいはい。なかなか野菜が売れないというか、取ってくれない。はいはい。たくさんあるので、はい、野菜が、はい、その中で選ばれるってなかなか難しい。新規入ってくる人たちにとってはなかなか難しいなと思うので。なるほど。だからやっぱり新しく始める人にとって、うん、その売り先をある程度確保してあげることは、はい、多分必要だなと思うんで、若手農業者っていうのを、ね、何人かいるので、うん、その人たちで集まって、はい、それこそ、ね、販売する場所、はい、ができたら本当いいなとみんなで思ってるんで、そうか、ちょっと頑張って力になれたらと思いますんで、はい、引き続きよろしくお願いします。ありがとうございます。遡ること夏。すいません、お待たせしました。ありがとうございます。大井町認定農業者でニールの先輩でもある佐野さんに話を伺った。前職は潜水士として活躍していた佐野さん、少子高齢化、若手農家の担い手不足による畑の荒廃を何とかしたいと一念発起、地元の神奈川県西部でゼロから農業を始める。大井町は畑の箇所あるんですか。今大井町である箇所でいうと5箇所、はい、5箇所、5箇所です、やっぱりこういう地域ってこう、まあ、はい、都市農業と中山間農地の農業のちょうど間なんですね、ここって、はい、どうしても狭い畑が点々とあるので、うん、はい、もうやっぱり大変です。あ、この地域は、はい、こうやっぱ気候とかあと水ですよね、はい、にすごい恵まれてる地域じゃないですか。へ、やっぱり丹沢さん、あ、そうですね、僕がやってる中でいろんなところをいろいろ視察にも行きましたけど、はい、やっぱしこう何オールマイティーにいい野菜が作れる地域、ほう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 、なるほど、思うんですよ。でちょっとなんかこうスベリーもこのやっぱ大井町で町のためになるような体験プログラムを中心になんかこう力になりたいなと思ってて、はいはい、まあ、それこそそのニールの先輩でもありますし、ちょっとなんか一緒になんかやらせていただけたらありがたいなっていうのがあって、ちょっと簡単にまとめたやつなんですけど、スベリーが街でやってみたい体験プログラムを佐野さんに見てもらう。で、まあ、この体験プログラムとかも今させていただいたんですけど、はい、やっぱりこの地域竹が、竹林畑が荒れたりとかして困りごとになっているところをこういうふうにワークショップとかで竹林整備をしながらとか、はい、ものすごいいい企画で、またこれ農業に絡めると、はい、
ついこの前本当に僕が調べてて、はい、農業で今一番困りごとっていうと、はい、肥料が手に入らなくなってきてる部分もあって、全部海外に頼ってたので、はい、肥料が入りづらくなって値段も高騰してる中で、はい、肥料をなんとか減らしていいものを作れないかっていうのを調べてたら、うん、はい、佐野さんが調べたもの、それは竹肥料。竹をチップというか粉にして、はいはい、それを肥料にして畑に入れると、はい、こう根からの肥料の吸収率が良くなって、はいはい、でまた日止まりっていって畑って肥料をまけば流れちゃう部分もあるんですね、はいはい、それの止まりも良くなって、はい、今のこの農業の情勢にも合ってるし、はい、大井町さんとかでやられてる竹林整備にも合ってるし、はい、なんかうまくこう大井町さんの観光と農業をつなげられないかなっていう。いや、それすごいいいですね、はい、若手農家の集まりとニールがタッグを組んで地域で循環できる植物性の堆肥を使って、はい、できないかなって。この堆肥をスベリーさんが全部作ってくれた。ああ、いや、そうですね。いやいや、でも作ってめっちゃ大変ですけど。いやいや、まあそれはちょっと、はい、なんとか頑張って、こう気力で、はい、気力で佐野さん見習って気力で試験的な補助は全部うちで受けるんで。あ、本当ですか。ちょっとやりたいな、本当に。まあ、例えばじゃあざっとプログラム例えば作るとしたら、はい、まあ午前中集合します、はい、竹肥料を絡めた体験プログラム作成に熱が入る。課題として残るのは、はい、その竹を粉にする機械があるんですよ。あ、はい、それが手に入るかって。あ普通のチッパーって粒になるんですけど、はいはい、じゃなくても粉にまでする。あ、粉にまでするやつが竹専用のがあるんです。なるほどなるほど、はい、それを持ってる方を探さないとってことなんですね。佐野さんとの話を終え、竹を粉にする専用機械を持っているのではという方に電話で確認。もしもし、スベリーマーキリーです。竹を粉砕する機械みたいな。あ、もう全然いつでも行けます。すぐ出れます。はい、持っていた。急遽機械を見せてもらうことに。なんか佐野さんからお伺いしたのは、肥料 の, そのなんか吸収がすごい良くなるみたいなっていうので、いや、それめっちゃいいですねっていう話を聞いて。地質改良剤って言うんだよね。竹の地質改良剤、竹のパウダーの場合には地質改良って言って、肥料というにはあの栄養分が足りないんだよね。はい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 。で、それにだから油かすとか、うん、自分体と入れて発酵させて、で栄養分入れる、うん、ほうほうほう。ちょっと実際に 見ても大丈夫ですか。はいはい、中身を見る。あ、中身見れるんですか。中身見る。ちょっと中身見ていいですか。じゃあまだこの機械買って3年目ぐらいなんだけど、はい、当時はまだあのこの辺ではまだそんなに持ってる人いないのかな。へえ。中身、まあ、これが刃で、はい、これが回転してこれで切って、ほう、あとはこれが自由に回っててこれで砕く感じなのね。へえ。で、これ今3センチの穴が開いてる面積なんだけど、はい、あ、本当だ、丸く開いてる。こう中で叩かれてるうちにこっから通り抜けるのだけが出てくる。メッシュを小さくするあれね、あれ5ミリなんだけど、うんうん、はい、あれにするとまあパウダーという言い方をするんだけど。へえ。うるさいからよかったら。はい、うん、あ、結構な音が。結構な音が。チップとパウダーにするための竹を伐採する。おー、わお、おー、早い。すごい。おー、アカデミーでやっぱりお子さんがやってるの見てるんで、すんごい一生懸命、もう5分ぐらいかけてやってるんですけど、めちゃくちゃ早い。これ簡単に見えてめちゃくちゃ早いですからね。よいしょ。あ、もうこのまま行っちゃうんですね。うわー、すげえ。うわ、もうこれごと。あ、始まった。切り立てのはやっぱちょっと
しっとり、うんうん、今パウダー用メッシュを交換し、いよいよパウダーにしていく。うわあすげえ、全然やっぱチップと違いますね。竹肥料作成に向けて光が見えてきたが、急なお願いだったこともあり、切りたての竹を使ったことでここで一つ問題が。やっぱり水分量が多すぎると、はい、見てもらえばちょっとくっついちゃうんですかね。目詰まりしちゃうんですか。目詰まりしちゃう。へえ、まあ、あっという間に出なくなっちゃったから、うんうんうん、ね、全部もう綺麗に詰まっちゃってる。ああ本当だ、すごいっす。うわーすごい、びっしり。ハチの巣みたいでしょ。本当ですね。良さそうなやつでこうやって一個ずつ開けてるんだよ。なるほど、すごい地道な作業ですね。あ、わかりました。あ、なるほどなるほど。あ、ブラシとかでは取れないですね。手探りながらも大井町での農業者の困りごと、その解決の方向性が見えてきた。農産物が売りやすい場所を作る、竹パウダーで肥料の使用量を減らす。次回、スベリーが竹肥料作成へ向けて動き出す。